プロサッカー選手ができるまでを湘南ベルマーレの選手が全力で応える番組、それがスベルカパー。今日登場する選手の似顔絵をこの2人が描いてくれたぞ。試合中あれだからちょっとこれ伝わるか分かんないっす、ね、ああそうだね、押さえつけてんもんね。あそう押さえつけてるっす、ね、そんなややるなっていう話やね。そうなんすよ。鼻と口と、はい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 、できた。ひどいひどい、できた。お前結構うまくね。はい、これちょっといや、また誰ですかこれ。できました、できました。じゃーい。もうだからもう髪の毛だけっすって捉えたのは特徴。あとはもう雑に書きました。大体こんな感じですね。2人が書いてくれた選手とは、湘南ベルマーレ背番号10番ミッドフィルダー菊池大輔です。湘南の主砲菊池大輔、栄光の10番を背負い湘南スタイルを体現する大輔選手。縦横無尽にピッチをかける姿にワクワクが止まらない。そんな大輔選手がみんなの質問に答えてくれたぞ。最初の質問はこちら。僕は足が遅くてレギュラーになれません、どうしたらいいですか？僕も小学校とかはそんなに足速い方じゃなかったし、その時はパスを一番得意としてて、やっぱりその足の速い選手とか前にスピードある選手に自分がパスを送るっていう役割をずっとしてたんで、今そういう悩みを持つことはそんなに必要ないかなと思います。次の質問はこちら。好き嫌いが多くお菓子を食べてしまいます、サッカー選手になるには栄養も大切ですか？まあ、僕も小さい頃小学生とかの時は本当駄菓子屋が好きだったしまあただこうやっぱり親が出してくれる料理とか、やっぱりチームの遠征とかそういうところで出される食事っていうのはしっかり全部食べた方がいいと思うし、自分にとってプラスになることっていうのは自分が嫌でも積極的にチャレンジしてもらえれば必ずこう夢に近づくと思うんで、まあ全然お菓子はだから自分が頑張ってるのであれば食べてもいいのかなっていう、はい。続いての質問は、僕の学校のサッカー部は全然勝てません、強いチームに入らないとプロになれませんか？小学校中学校は田舎の、はい、クラブに所属してましたし、まあ、全国大会とか高いレベルに行くともうボロ負けしたりとか、まあ、全然歯が立たないような環境で自分も育っているので、ただ自分の中でもうプロになりたいっていう思いはずっと強く持ち続けてやってましたし、そういう思いとか、まあ、本当に湘南っていう本当素晴らしいチームの、まあ、目に留まってというか、しっかり声をかけてもらってユースに入ることができたので、志を持ってやってれば必ず見てくれてる人はいますし、そういう道は開けると思うので、強い気持ちを持ってやってほしいなっていうふうに思います。最後の質問。大輔選手みたいになりたいです、どうしたらなれますか？本当に自分みたいになって言ってくれるのは嬉しいし、まあ、自分も目標とか目指すものっていうのは持ちながらやってたので、だから自分みたいにって言ってくれるんであれば自分のプレーをスタジアム見に来て参考にしてほしいと思うし、そのために自分もいいプレーをできるように頑張るので、お互いこう切磋琢磨して一緒に頑張っていきましょう。みんなの質問に全力で答えてくれた大輔選手。最後に大輔選手がみんなとこんな約束をしてくれたぞ。次回ホーム横浜 F マリノス戦で勝った後、みんなの前に出て勝利ダンスを踊りたいと思います。約束します。スタジアム、スカパを見てる皆さん、ぜひ要チェックしてください、見てください。もしできなかった場合は僕の何かをみんなにプレゼントしたいと思うので、まあ、楽しみはおかしいな、でも、はい、応援してください、頑張ります。うまくいくとき
そうではない時、それらが必ず交互に訪れる。それがサッカーだ。 J リーグが僕らを虜にするゆえんだ。共に戦おう。セカンドステージ、さあ僕らの真の力を見せつけよう。待っているのは最高の週末だ。スカパー